アントマン&ワスプ、クワントマニア見てまいりました。マーベル大好き。マーベルのいろんな作品、アイアンマンとかあると思うんですけど、フェーズ1、2、3、4と続いてきて、フェーズ5の始まりにふさわしい、こう、うわこの敵勝てねーみたいな久しぶりの絶望感を味わえたいい作品でございました。金曜日公開日の夜のレートショーを見に行ったんですけど、周りがね酔っ払いの方が多くて、マジでこの会場静かになると思ったら、始まった瞬間マーベルオタクは酔っ払いでもいいやつが多いということがよく分かりましたので、いつかマーベルオフ会とか行ってみたいですね。コミコンも行ってみたいという中で、まあね、まだそういうイベント系には参加できてないんですけど、じゃじゃーん、グッズを買ってまいりましたので、いろいろ見ていきたいと思います。じゃーん、こちらですね、ワンダービジョンという私の好きなマーベルのドラマシリーズのこのフィルムのね、なんかすごい絵も散らかしてるシールを買ってきました。続きまして、これはねムーンナイトっていう、これもドラマシリーズ、あとこれはロキっていうドラマシリーズ、これはワンダービジョンのドラマシリーズの、なんかね、あのポラロイド風ブロマイドコレクションということで、ランダムで入ってるやつを買ってまいりましたので、開けてみたいと思います。まずはムーンナイトから。個人的にはムーンナイトが出てたら大当たりですね。それ以外にはこのコンスっていう鳥みたいなやつが入ってても当たりかなと思います。開けていきたいと思います。ムーンナイトがいい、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 ムーンナイトがいい。まず先に皆さんに見ていただきましょう。いきますよ。じゃん、どうですか、ムーンナイトですか。見ますね。3、2、1。おお、ムーンナイトやー、かっこええ。はあ、しかもなんか本当にあの写真みたいなトゥルトゥルの、おお、サイン欲しい。うわー、サイン欲しい。これ、これもうサイン書いてもらうとこじゃないですか。うわー、サイン欲しいですね。ありがとうございます。へえ。続きまして、ワンダービジョン。ワンダービジョンはね、サブキャラはちょっといらないかな。ワンダービジョンのどれかか、あとはこれね、お隣さん、素敵なお隣さん、この人はいい感じなので、あのこの人でもいいかなと思います。開けてまいります。じゃあまずは先ほど同様、皆さんに一度見ていただきましょう。いきますよ。あ、今度はスッと出て、あ、どうかな。私ワンダービジョンめっちゃ好きなんですよ。ワンダかビジョンかいてほしい。いきます、せーの、ほ、どうですか、います、せーの、あーあああ、尊い、あ、尊い、あ、ありがとうございます。ああ、もう、ああもう、こんな当たりを2枚引いてしまったら次はもう外れでもいいや。続きまして、ロキ。ロキはもうそもそもハズレがあるのかっていう。ロキですね、あのそもそもハズレがありませんね。多分あのハズレになりうるであろう、このオールドロキっていう、あのおじいちゃんロキとワニのロキ、ワキって呼んでるんですけど、ワキがハズレになると思うんですけど、私それも好きなので、あのロキはまさかのハズレなしでございます。あのこれはすごい穏やかな気持ちで、まあ、ロキが入ってたら一番最高ですけど、まあ、ワキでもあのオジロキでもいいかなというところです。じゃあいきますね、せーの、ドン。ロキ映ってます。ロキ映ってたら、うん、すごい当たりみたいな。ワキでも大丈夫。おおおお、それしか入ってない仕組みになってます。すごい、これ明日映画館だけ行って、もう1個か、もうワンセット買ってきちゃおうかしら。すごい、もう当たり当たり当たり、全部当たり、ありがとうございます。最後知ってきまして、もうね、いいもの見つけちゃうと買っちゃうんです、オタクなんで。ポスターのスタンドにもなる、スタンドとしても使える台座がついてる、ランダムで入ってるやつです。まずは、こっちの序盤組と、これ新しい方組の映画があるので、序盤組から開けていきたいと思います。序盤組はですね、これも外れがないんですよね。ただ第一希望としては、私は、ガーディアンズオブギャラクシーと、
あと、まあ、アベンジャーズが好き、あとキャプテンアメリカも好き、もうほぼ全部当たりなんですけど、まあ、一番第一希望はガーディアンズ・オブ・ギャラクシーが当たったらもう最高、もう最高。では開けていきます。同じ商品が続いて出る場合もありますので、あらかじめご了承くださいって書いてある。同じじゃねえかって怒る人もいるんだ。同じだったらね、もうあの鑑賞用と舐める用みたいな感じで使えばいいじゃないの。どういう感じで入ってるんだろう。ビニールに入ってるっぽいな。あ、うん、うん、うん、あ、大きい。え、大きい、大きい。会社に置けるかな。最悪冷蔵庫の中とかね、あの開けたらいるみたいな感じで行っていきましょう。え、抜けない、あ、抜けた。え、行きますよ。え、これスッて抜いたら多分あるのかな。いきます。せー、なんか透けてそうだから目つぶります。せーの、ドン。どうですか？あ、見えないや。大丈夫。いきますよ。なんだろう。せーの、ほっ。おー第二希望。オタクみたいな人だけど、第二希望よし。第二希望よし。では、続きまして、新しい方の作品ですね。これはちょっと推しはやっぱりガーディアンズなんですけど、ガーディアンズかさっきのそのアベンジャーズシリーズかブラックパンサーかな。まあ外れはない。アントマンだったら、アントマン見てきたのに、アントマンだったらちょっとおー、アントマンかーみたいな感じになるかもしれない。アントマン見てきたからね。アントマン出てきてももうアントマン自分で見に行ってんだから呼び寄せてるよっていう感じもあるかもしれない。アントマン、あ、もうだってほらさっきスッて開いたのにもうスッて開かない時点でもう縁起が悪い。ちょっとまあハサミ使って開けます。ああ、中身も切れてないよね。開きましたのでお披露目してまいります。いきます。ちょっとね、ブラックパンサーかアベンジャーズか、第一希望はガーディアンズでいきたいと思います。いきますよ。せーの、ほっ。せーの、はっ。おー、ブラックパンサー、わかりますか。ブラックパンサーわかる人、ワカンダフォーエバーっていうのがあるんですよ。ご差し入れください、ワカンダフォーエバーを。運強すぎでは、我運強すぎでは。はい、はい、最強、はい、最強。さっきのポラロイドももう一回見ます。アントマン&ワスプクアントマニアを見てまいりまして、久しぶりにマーベルのグッズを大量買いしたという回でございました。私あのオタクというか、あの好きなものがディズニー、ミュージカル、そしてまあディズニーとミュージカル間ではないな、ディズニーとか映画が好きなんですけど、まあ、ディズニーと映画の間のところで、まあ、マーベルが大好きでございます。ちなみに2019年の5月に行われた、なんかマーベルの世界的 なんかこうファンが集まるイベントみたいな、マーベルアッセンブルだったかな、なんかそのアメリカでやったイベントの日に、カリフォルニアに行って、インフィニティチュロスとか私は食べてないんですけど、あとなんかソーのグッズとかいろいろその日しか出ないイベントとかをこうもーっと追って見ながら、あの妹と、マーベルオタクの妹と一緒にカリフォルニアに行った思い出があるくらい、マーベルは結構前から、いつぐらいですかね、高校生ぐらいの時からずっと大好きだったので、これからも追っていきたいのと、今のところ全作品しっかり終えておりますので、マーベルマラソンね、あの遅れないようにしっかりついていきたいと思います。今日は一番好きな作品ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーのものはこう引き当てられなかったですが、一番好きな作品がですね3今度出ますので、また今回ちょっとプレミアムシートって初めて横についたてがあるので、こう初めて座ったんですけど、あれいいですね、結構音響が反響してここに音響ついてるのかなってぐらい迫力のある音だったんで、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーは結構音楽がいい感じの映画なのと、次で一旦区切りがつく作品なので、またプレミアムシートで見たいかなって思います。ワクワク。あー、本当でもくじ運が良すぎて、ちょっと明日何にも運使うようなことしないどこって思います。多分ちょっと使ってしまった感がある。
そのぐらいハッピーだったので、全部買ったものは大事にしていきたいと思います。はい、今回の動画いかがだったでしょうか。また次回の動画が投稿されるまで皆さんで生き抜いていきましょう。推し活は最高だぜ。ということで次回の動画までバイバイ。